ポポルブ第一創造世界の最初、そこには何もありませんでした。人間も獣も鳥も大地もありませんでした。ただ空と海があり、神々がケツァルという鳥の緑の羽とラションという鳥の青の羽に包まれて光り輝いていました。やがてテペウとククマツという神が語り合い、生命の誕生、人間の創造を行うことに決めました。フラカンと呼ばれる天の心がその準備をしました。テペウとククマツは叫びました。この水よ去れ、大地を現れろ、固くなれ、明るくなれ。すると水の中から大地が現れ、山となり、みるみる高くなっていきました。山、谷間、川などの大地が出来上がって、ククマツは天の心に、私たちの創造の仕事はこれで終わったと満足して言いました。次にアロムとコアホルムの神は鹿や鳥などの動物たちを創造しました。鹿たちよ、お前たちは川のほとり、民間の影に住み、その草や葉の茂みの中にいなさい。森の中で子孫を増やし、4つの足で歩き、自分たちの暮らしをしなさい。鳥たちを木の上や草や葉の上に巣を作り、子孫を増やしなさい。そして空を飛び回りなさい。さあ、お前たち、さあ、話しなさい。叫びなさい。さえすりなさい。そしてお前たちの父、母、天の心、地の心の名前を呼びなさい。そしてサコルとビトル、アルムとコフロムに祈りなさい。しかし、鳥や動物たちは勝手に叫んだりするだけで言葉を話すことはできませんでした。お前たちが話すことができないなら、私たちに祈ることができないなら、いつまでも谷間や森で暮らしなさい。そしてお前たちの肉は生贄にされ、食べられてしまうだろう。私たちは私たちを敬い、拝み、養い、食べ物を用意してくれるものを作り出そう。私たちを崇めるものを作ろう。そこで神々は泥で人間の体を作りました。しかし柔らかくてすぐに崩れたり倒れたり水に溶けてしまいました。なんだ、目は見えていないし、話しても何を言っているかわからない。これでは子孫を増やすこともできない。そこでフラカン、テペウ、
ククマツは占い師であるイシュビヤコクとイシュムカネーにトウモロコシとチテ豆で占わせました。木で人の体を作り、口や目を掘り付けたらうまくいくだろうか。占ってくれ。イシュビヤコクとイシュムカネは祈りました。すると、天の心が答えました。お前たちの木の人形はうまく出来上がるだろう。そして口も聞くことができ、話し合うこともできるだろう。そこで神々は木で人形を作り上げました。この人形は人間のように話し、地上に住み、木の棒の娘や息子を産んで増えていきました。しかし、彼らには魂もなく、自分たちを作ってくれた神々を思うこともなく、四つ足で歩き回っていました。彼らがこの地上に住んでいた最初の人間たちだったのです。この最初の人間は自分たちを作ってくれた天の心や神々のことを崇めなかったために、神々は彼らを罰することにしました。天の心によって洪水が呼び起こされ、神々に目をくり抜かれ、骨を打ち砕かれ、コウモリに頭を切られ、ジャガーに食べられてしまいました。これが最初の人間の最後でした。彼らの子孫は今も森の中にいます。猿は最初に木で作られた人形の子孫なのです。だから猿は人間に似ているのです。